皆さんこんにちは、ココです。今日はですね、どこでも簡単ふわふわお団子を作っていきたいと思います。本当に簡単なのでぜひ試してみてください。完成しました。今日はですね、ふわふわお団子を作ってみました。ポイントはゴムを利き手に持って手ぐしの状態から結びます。そして髪の毛を出す時も後ろ側は7箇所で、前は様子を見ながら出していってください。今日はこのこめかみからも毛を出したので、こめかみとこの下からも毛を出したので、さらにラフ感が増したんじゃないかなと思います。簡単なので皆さんぜひ試してみてください。そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。見てくださってありがとうございました。ここでした。バイバイ。